ソ綺麗じゃん。え、もう終わり？なしね。最後バーってやばい。最後の方すごいはずなんで。めちゃくちゃ。ずっと取りっぱでしょ。うん。めっちゃびっくりしたね。すごい風がだからさっきまで近くぐらいだったらさ、風の鼓膜やばい。来るぞ。おお。すげえ。落ちた。途中らへん全部さ、ピントボケした。まだ8じゃないのいや。8じゃないから連発で打ちまくる。この線路は落ちても750万棒じゃない。この線路さ、電気通ってないし。